はい、皆さんこんにちは。クラウンスポーツかっこいいですよね。購入検討中の方も多いのではないでしょうか。私はですね、4月の末に行われた、クラウンスポーツの試乗会というのに、参加してまいりました。そちらの画像をですね、今回見ながらですね、新型クラウンを、待っていきたいと思います。新型クラウンスポーツはですね、クラウンの、第2弾として新型クラウンクロスオーバーに続いて発売される予定となっております。はい、まずこちらが私の見てきた新型クラウンスポーツになりますが、めちゃくちゃかっこいいですよね。新型クラウン購入予定の方も多いのではないでしょうか。まだ新型クラウンスポーツを購入検討されている方も多いのではないでしょうか。イビキン TV では今後も新型クラウンスポーツの情報を上げていきますので、皆様ぜひチャンネル登録してお待ちください。よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。はい、まず外観から見ていきたいと思いますが、新型クラウンスポーツは、このようになっていて、SUV スタイルのボディとなっております。タイヤには台形のホイールですね、21インチのアルミホイールが装着されていて、タイヤもですね、クラウンのクロスオーバーより一回り大きいといいますか、少し幅の広い、235のタイヤが装着されております。まだ実際に発売される予定はですね、ハイブリッド車両と PHEV の予定となっております。新型クラウンスポーツにはクラウンクロスオーバーと同様にトヨタセフティセンス、アドバンストパークなど先進の機能も搭載される予定となっております。例えば渋滞時支援機能でありましたり、プロアクティブドライビングアシスト機能などが搭載されていて、かなり進化されることが想像されます。またボディサイズはクラウンシリーズの中で最もコンパクトなサイズとなっており、全長が 4710mm、 全幅が 1880mm、 全高が 1560mm、 ホイールベースが 2770mm となっております。クラウンクロスオーバーと比較しますと、全長でマイナス 220mm、 全幅は広くなってプラス 40mm、 全高はプラス 20mm となっております。ホイールベースはマイナス 80mm となっております。またハンドル周りのコックピットはクラウンクロスオーバーと共通化されております。2022年夏に発売されたトヨタ新型クラウンは、今発売されてますクロスオーバーに続き、スポーツ、エステート、セダンの4種類の順に発売されていく予定となっております。まず第1番、私の乗っているクロスオーバーは、セダンと SUV を融合させたクロスオーバーとなっております。乗り降りしやすく運転しやすいパッケージを実現しながらも、ハイブリッドシステム、最新の 2.4 リッタージュアルブーストハイブリッドシステムなどを導入するなど、セダンを超えるセダンという形でかなり進化しております。また大人気の車となっております。はい、そしてこの秋発売予定の新型クラウンスポーツは、モーションで創造的な雰囲気が特徴のフォードアボディのクロスオーバー SUV となっております。新型クラウンスポーツの特徴は、パワートレインはハイブリッドと PHEV プラグインハイブリッドになります。購入前の注意点といたしましては、PHEV ですね、 PHEV は2023年冬頃発売予定となっております。先にハイブリッド HEV4WD が発売されて、その後に PHEV が発売される予定となっておりますので、 PHEV を検討中の方は少し納期の方が遅れる予定となります。私は4月に開催されました新型クラウンスポーツの試乗会に参加しましたが、 PHEV はかなり走りが良く、外装はエモーショナルで創造的な雰囲気を持ち、乗り降りや運転のしやすいパッケージとともに、俊敏でスポーティーな、とても運転が楽しめる新しい形の新型クラウンスポーツに作り上げられておりました。イビキン TV では今後クラウンスポーツの情報を YouTube にて公開します。購入検討中の方はぜひチャンネル登録してお待ちください。それにしても実車はめちゃくちゃかっこよかったです。はい、こちらがレッドの新型クラウンスポーツになります。いやー、めちゃくちゃかっこいいですね。ライト、フロントライトはこちらの、こちらですね。そしてライト周りはこのようになっております。交換のマーク。またクラウンスポーツを購入される予定の方や、クラウンスポーツの最新情報をお持ちの方はコメントにて情報を共有していただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。クラウンスポーツの購入前の注意点として、ボディカラーは全部で11種類の予定となっております。まずモノトーン色がホワイト系、そしてブラック、そしてグレー系の色、そしてレッド系、
そしてブロンズ系、そしてイエローのカラーとなっております。また、屋根の部分ですねが、ブラックになったバイトンカラーですね、こちらがホワイト系、グレー系、そしてレッド系、ブラウン系、イエロー系のボディカラーとなっております。またインテリアカラーは公式ページによりますと、3色となっております。ブラック系、ブラウン系、そしてレッド系の内装色が用意されております。とにかく外装がエモーショナルでかっこよく、フロントバンパー内にヘッドライトが搭載、そして上部にはデイライトとウィンカーが搭載されるようになっております。またこの角度から見るクラウンスポーツがとてもかっこよくて、リアフェンダーはプレスの限界に挑戦したということで、かなりこちらのフェンダー周りが美しいのが特徴となっております。実際に私も見ましたが、かなりですね、美しいデザインに仕上がっていたといった感想です。新型クラウンスポーツは先に発売された新型クラウンクロスオーバー、そして次に発売されるこちらのクラウンスポーツ、そしてエステート、そしてセダンといった4つの種類のクラウンが発売されますが、今や SUV は大人気となっておりますので、こちらのクラウンスポーツもかなり爆売れするのは間違いなく、購入検討中の方は早めに動かれることをお勧めいたします。私も今現在新型クラウンクロスオーバーを乗っていますが、こちらのクラウンスポーツも購入検討中でございます。それでは実際に4月の試乗会の時に見た映像をゆっくり見ていきましょう。まずこちらは私の新型クラウンクロスオーバー、とてもかっこいいですよね。それではクラウンスポーツ見ていきます。はい、こちらが新型クラウンのスポーツになります。壁ですね。これから試乗会に行ってまいりたいと思います。はい、こちらがホワイトの新型クラウンスポーツになります。かっこいいですね。赤もかっこいいですね。こちらの映像は4月のエクスプレスラウンジの映像となります。かっこいいですね、新型クラウンスポーツ。レッドの新型クラウンスポーツ、めちゃくちゃかっこいいですよね。このようにフロントライトはこのバンパーの下側に搭載されております。いやー、かっこいい。そして一番の売れ筋になるであろう、こちらがホワイト色の新型クラウンスポーツになります。新型クラウンスポーツはこの秋発売されます。まず HEV モデル、続いて PHEV モデルが登場します。その次にはセダン、エステートと続々と新型クラウンが発売ラッシュになります。イビキン TV では今後も新型クラウンスポーツの情報をどんどん投稿していきたいと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、コメントもお待ちしております。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。